中年オタッキーです。前回のねハードオフの動画大変好評です。ありがとうございます。ね、前回の動画で、購入しました、A1 ですけどもう修理終わってまして、まあ、20分くらいかかったんですけどね、なかなか、シャッターなきが止まんなかったんですけど、まあ無事、止まって、今ねこれだいぶ前かなり昔の動画で紹介した、200円で購入した、FD50mmF1.4SSC を到着してね、すでにねあのなんだっけ、コダックのトライ X400 を、フィルムを装填してもう写真撮ってます。で、まあ、日中撮った感じでは、結局ねプラス1段ちょいぐらいね露出系の値が、やっぱ狂ってますね。 A1 結構狂うのかな、また師匠に聞かなきゃいけないな。で、まあ、基板が、いかないように祈りながら、一応 ISO 感度をね900ぐらいに、合わせて、写真を撮ってます。それでだいたい露出が合う感じなんでね、 AE カメラはねやっぱあの露出系が命になってくるんでね、まあ、こればっかりはねもうあのしょうがない。そのうち軍艦を開けてね、軍艦を開けるとディップスイッチみたいのがあって、あの露出系の値を調整することができるようになってるというらしいので、そのうち軍艦を開けて調整しようとは思っています。はい。今日の動画はね別に A1 のことは関係ないんですけど、結構ね待ってる方もいらっしゃると思うんで早めに、こいつの動画いきますね。これね、オリンパスペンのねこれ FT っていうモデルですね。ペン FT、ペン F っていうのが、まあ、先に出て、まあ、ここにねあの綺麗なマークがついてて、で露出系はねペン F にはないんですけど、でこの FT はね露出系が、標準装備になってます。でカメラとしては進化してるんですけど、このマークがなくてこのセルフタイマーのレバーがついてるんで、デザイン的にそのペン F の方が人気で、ペン FT のは若干値段は、手頃ですけども、それでもやっぱ高いです。で高い、どのぐらいの価値があるのかっていうのをね、今日は検証していこうと思います。はい、それでは動画スタートしてまいります。いつもね言い忘れるんですけど、また今日もねあの視聴者様の、投稿していただいた写真を、最後の方にね、紹介してまいりますので、ね、最後まで動画楽しんでくださいね。で今日は、このカメラに、なるんですね。まあ、基本的にねあの普通の一眼レフとちょっと違うポイントはやっぱりあのハーフサイズカメラということで縦構図なんですね。よっと、もうこの窓で見れば分かりますけど、まあ縦なんですね。でフィルム の、あの画面のサイズとしては、APS-C と似たような感じの、大きさになるのかな。でこのカメラね、ロータリーシャッターっていうのをね搭載してまして、シャッター速度はね500分の1がマックスになってるんですけども、チタン膜のねロータリーシャッターが入ってて、あのシャッターを切るとね何かこうが回転してんなっていうね感覚がよくわかります。音もね独特です。で独特なんですけどね、シャッターを切った感じね、これロータリーなのかなってよくね、これ回ってるかなっていうね、見えないよね見えないね、見えないね、回ってるように見えないね、どうなってるんだろうな。ちょっと一遍分解したくなります。分解したくなったって、こんな調子のいいカメラね分解して壊したらもったいないんで分解しませんけどね。でレンズはね勝高様にいただいた状態のまま、F 随行オート S、38mm の F1.8 がついております。これね、ハーフサイズのカメラでね 38mm ってのはちょっと長めになりますね。
感覚で言うと64、5ミリぐらいになってくるんじゃないかな。というわけでね、ちょっぴり中望遠、中望遠よりの写真になってきます。で、まあ、PF シリーズはもっと広角レンズも、ありますし、もっと望遠レンズもありますけど、標準レンズ的な使い方するんだったらもう一つ広角のレンズを使った方がいいのかもしれませんが、一眼レフタイプっていうことでね、被写界深度をコントロールできるという意味ではこの 38mm、ポートレートとか、物撮りでね背景をぼかしたり、そういう写真を狙うのに向いてるんで、まあある意味ねその芸術的な写真を狙うんだったらこのレンズが正解と言えるのかもしれません。でね、まあとりあえずね、どんな写真が撮れたか、今回もね、イギリス製のケントメア100っていう、フィルムを使用しまして、モノクロで写真を撮ってまいりました。とりあえずね、作例の方からまた先に、7枚だったかな、見ていただこうと思います。それでは作例スタートします。作例見ていただけましたかね。縦構図をね、ちょっと大きく、表示するためにね、また、横に寝かして、写真を寝かしてあります。で、こうやって見るとか、画面の回転を、禁止にするとかね、ちょっと工夫してみてくださいね。はい。で、今回ね、その作例なんですけど、まあね、まあ、こんな感じのね写真、を撮れたんですけどね、これでもうめちゃくちゃアップにしてもねシャープなんですね。これ本当にハーフかなっていうぐらいね、いい感じで撮れてます。でこれだったらもう本当ねフルサイズいらないんじゃないかっていうねぐらいの画質が、得ることができました。でこのカメラのね、まあ、ロータリーシャッターで、板がね、ま、切り鍵がついた板が回ってる。で普通のシャッター幕っていうのは、例えば横幕のシャッターの場合は、先幕が行って後幕が閉じる、先幕が行って後幕が閉じるんですけど、シャッター速度が上がってくるとこの全開になる時間っていうのがもう無理になってきて同時に走っていくんですね。もうで例えばこの、先ほど説明した A1 の場合だと、これもう60分の1秒までが、全開になって閉じるっていう、これが60分の1秒までで、それ以上になるとこの前後の幕がこうやって動くんですね。そういうわけでね、フラッシュのシンクロ速度が A1 の場合は60分の1が最速です。で、ニュー F1 でも90分の1。ニコン F3 でもそんなに速くなかったんじゃないかな。で、フィルム時代の、ストロボ、フラッシュシンクロの最高速は私が持っている、ミノルタの α9XI の300分の1秒だと思ったんですけども、こいつはロータリーシャッターでね、どんな速度でも、シャッター、スター幕が全開になるんですね。で、そのロータリーディスクの回転速度が上がっていくことによってシャッター速度を上げていくんですけども、全部開くということで、なんとこれ全速シンクロなんですね。だからシャッター速度500分の1秒でもフラッシュシンクロは使えると。でね、日中のねシンクロとかはね、ストロボ、フラッシュをね使ってね撮影するのに
非常に有利ということで本当に便利っていうね、言ってる人が多いです。でただこのカメラね、そのフラッシュのね取り付けるターミナルがなくて、あの純正で後付けになるらしいんですけど、あのこの時代のフラッシュってちっこくて軽いやつが多いんで、あの現代のフラッシュをつけようと思ったら壊れるらしいです。で、あの後付けでねこんな感じでグリップ式のやつが、フラッシュターミナルがついてるようなやつがありまして、そういうのをね利用するのがねベストかと思います。でレンズなんですけど、もちろんレンズ交換式なんですね、これね、一眼レフなんでねレンズ交換式です。これね本当にね苦労して作ったと思いますよ。ね横にねミラーが動くんですね。よいしょ、いきますよ。横に動くんですね、これね。このね、狭いスペースにね、あのうまいことね、この入れるためにこのかなりね、あの頑張って作ったんだと思いますよ、これ。大変だったと思います。で、レンズはね、いろいろあります。20mm とかね、40mm の、F1.4 とかもありますし、100mm とかも結構ね、いろいろあるんですけど、どれも高価です。特にね 20mm の広角なんかめちゃめちゃ人気で2万3万の値がついてますね。やっぱみんな同じことを考えてるんですね。その 38mm がどうやら標準でついてきたみたいですけど、やや長い、ということでね 20mm のレンズが非常に人気ですし、 40mm のね F1.4 もね、ポートレートレンズということで、人気が高いですね。で動くね個体もだんだん少なくなってきております。ただね写りから言うともうね十分ね値打ちがあると思います。フィルムがどんどん高くなってきていますし、フィルムでねこの被写界深度をね自在にコントロールできる、カメラでハーフ、ハーフだとねフィルム代半分で、いけるようになりますんでね、もうこれぐらいしかない。京セラのサムライだったかな、もう できるのかな。まあこれぐらいしかね一眼レフがないんで、まあ欲しい方はね早めにゲット、するのがいいのかもしれません。状態がいいものは本当に、少なくなってきてるみたいです。このカメラも動作は完璧なんですけど、レンズにちょっとダメージがあるのかな。でもねしっかりねコントラストも落とさずね、綺麗に撮ることができました。本当にね和高様にねありがとうと言いたいですね。このカメラ本当欲しかったんですよ。でね手に入ることがいいの。今後もね動画には出てきませんけどね使っていこうと思ってます。はい、今日の動画はそんな感じです。ここからは視聴者様の、写真の、紹介になってまいりますね。誰からだったかな、立ち上がんね。もうね記憶力がどんどん弱くなっちゃって、アルファKさんの写真からですね。アルファKさんの写真を、最初に紹介していこうと思います。はい、アルファKさんの写真ね、これ、田舎のね、スーパーなのかな、駄菓子屋なのかな、の写真と、あと、これ SL の写真ですね。ちょっとアップすぎて車両の種類が、わかんないですけども、そこまでは詳しくないんでね、お店の写真の方がね、これどっちも一緒かな？うん、どっちも一緒か。じゃあ、お店の写真の方がね、ヤシカエレクトロ 35MC、で、富士から100で撮られてますね。で、SM の写真の方がペンタックス A3D と、SMC ペンタックス FA27 から70F4、富士から100で撮られています。はい、非常にシャープに撮れておりますね。はい、次が、先ほども言いました、カメラを、
提供していただいた、和孝様の、写真になります。それでは和孝さんの写真紹介します。はい、和孝様の写真、これね、これユンボですね。ユンボなんだけど、キリンとかシマウマとか、の、模様が塗装されてるんですね。うん。まあ、キリンは似合ってるけど、シマムラはどうか、シマウマはどうかなっていう、まあ、感じですけど、これ面白い写真になってますね。カメラがね、ローライの B35、レンズカールツアイス、これカルツアイスのレンズ詳しく知らないんで、40mm の 3.5、シャッタープロントは木足式セレン式5000露出系のカメラですね。ツアイスのレンズいいですね。使ったことないんですけどね、なんで知らないかって言ったらね、どうせ買えないんで注目してないもう手が届くわけがないと思ってね、注目してないんですけどね、そのうち、まあ、死ぬまでには使ってみたいですね、ツアイスのレンズ。はい、次がね、サファイアさんの写真を紹介します。はい、それではサファイアさんの写真いきます。サファイアさんの写真ですけどね、このカメラと同じカメラですね。キャノネット、QL17G3、このカメラすごくいいですよ。師匠もね紹介しておりますけどね、僕も撮ったこと、もう撮りたくてねずっと積んであるんですよ、トラックにね。このカメラで写真撮りたいんですけど、ね、なかなか他のことが忙しくてチャンスが巡ってこないんですけど、でまあ見ていただければ分かるようにね、非常にシャープでね、色彩豊かな写真が撮れております。特にね、シャドウとねハイライトの、この差があるこの、石碑の写真ですか、これすごいですね、綺麗に撮れてますね。露出もね秀逸なんですね。外部露出のなんだっけ、CDS か CDS で外部露出系なんですけどもね、綺麗に撮れます。基本ねシャッター優先式の AE なんですけどね、シャッター式優先式の AE か露出系なしのマニュアル撮影、ということになるんですけどね、非常にねコンパクト、比較的コンパクトでね、で画質がいい、撮りやすいカメラになってます。はい、富士フィルム C200 で撮られておるようですね。はい、次がね、初登場ですね、和賀さんの写真、を紹介してまいります。はい、和賀さんの写真ね、ニコン EM、レンズがね、シグマの 2850、F3.5 から 4.5、絞り優先オートで F8 で撮られてるみたいですね。富士業務用100で撮っておるってことで、これヤフオクでね、格安入手した、ニコン EM で、フィルム写真をやってるということで、これね、これ商店街の写真なんですけど、この建物に露出があって、こちらはまあ露出オーバーで飛びかけてるんですけどね、飛んでないですよね、拡大したら分かるんですけど、ちょっともうこれ露出オーバーになっちゃうんだな、これ多分デジタルだったら飛んでしまうんですよね。この間の、まあ、ずいぶんちょっと前の動画でもやったようにね、ネガはね、プラス4段でも平気で残るんでね、ハーフ ND、デジタルだったらハーフ ND を使わなければいけないような、まあ、こういう写真でもね、そのまま撮ってもなんとかなるんじゃないかなって、一度実験してみようかなと思う写真ですね、これ、似たような写真を。はい、商店街の方もそうですね、これ、
シャドウとハイライトの差がすごく大きいですけど、ネガだったらね、ここまで表現できるんですね。デジタルにこれできるかなって思いますけど、デジタル詳しい方どうでしょう。良い写真だと思います。商店街の写真でした。はい、これ最後になるかな。最後だ。うん、市俊久さん、いつもありがとうございます。今回ね、フィルムとデジタルでね、撮った写真を送っていただいております。紹介してまいります。としきさんの写真、これ水浸しのね、これ、台風被害の写真を、早くも送っていただきました。これひどいですね。道路が全部、これ道路ですよね。これ道路ですよね。全部使っちゃってますね。まあカメラがね、ニコン EM AI50mm F1.4S、コダックゴールド200で撮られております。でもう一枚のね、柿の写真はね、ソニーの α6000、オールドレンズです。ニッコール HO と、28mm の F3.5 で撮られております。これ撮影モードは何かわからないんですけど、多分これ曇りなんですけど、やっぱソニーさんのカメラで撮るとね、一段鮮やかに映りますね。柿の色がね、すごく鮮やかに映っております。これ絞り位置は28mm でこんだけ背景ボケてるとき、絞りは開放に近いのかな。はい。あ、すいません。そんな感じです。今日の動画はいかがだったでしょうか。オリンパス 10F、これね、フィルムカメラのマニアの方なら結構注目されている、方も多いと思いますけど、まあ使ってみて、まあ納得でした。ただ露出系がね、これ多分全面じゃないかな。露出系はね、もう考えない方がいいかもしれないです。これね、露出系の動き怪しいってことですけど、多分露出系は正解なんですけど、全面速攻でちょっと使いにくいです。まあペンタックスのスポットマチックもそうなんですけど、露出系、単体露出系とかで測ってね、自分で考えて、マニュアルで撮った方がいいかもしれないですね。まあマニュアルしか使えないんですけどね。はい、今日の動画はそんな感じになります。次はね、次はこいついきます。コニカ L、 L はレディの L らしいですけど、すさまじい写りします、このカメラ。交互期待ということで、まあ次もね、フィルムモノクロで撮ってるんですけど、今回はね、もう期限が切れ始めた、富士フィルムのネオパンアクロスで、撮っておりますので、そちらの写真も、期待していただければと思います。今日の動画はここまで。また次の動画お待ちください。ほんでね、またこの辺にね、チャンネル登録ボタン出てきます。写真のねことをねメインでやっている、もう主にフィルム写真ですけど、写真を、作例を出すということにこだわってやっております。あまり上手な写真じゃないかもしれませんが、まあとりあえずね、写真が撮った写真を楽しめるということで、チャンネル登録していただければ嬉しいです。でこの辺にもね、他の動画も出てまいりますので、お暇な方はお付き合いください。それではまた、次の動画は、来週になります。でまた視聴者様の写真も、応募していただければ嬉しいです。募集しておりますので、1回2枚まで、ということでお願いします。それではまた来週まで、また、お待ちください。それでは。